2012年平成24年の4月の1日になりました。こんにちは。ものすごい風が吹きましたね。春一番だか二番だか分かんないけども、これで多分一気に桜もですね、今週あたりからもう、花開くんではないかと、皆さんの前途のようですね。今週は、あのね、高校の先生相手に話をしてくれという企画がありまして、で、何やってもいいんですか、何やってもいいんですってんで、地政学のですね入門講座っていうのをちょっとやってみたんですよ。で、まあ 2,30 人集まればいいかなって思ったら、なんと90人集まりまして、大変なことになりました。6時間喋ったんですよね。もしかしたらなんか反発があるかなと思ったんですけども、結構ね好評でしたね、意外なことに。やっぱりちゃんとものを考えてる先生方もねいっぱいいますね。高校の先生ということで、やっぱり今の日本を変えるにはまずは教育ってことで、また機会があればやってみようかと思いました。さて、今週のですね一番のニュースはやっぱりこれですよね。消費税ね。野田内閣はですね、2年後、2014年に 9%、2015年には10%に消費税を上げると、つまりは今の倍にするということを閣議決定しました。この後ですね、国会にかかります。で、まず衆議院で可決をして、それから参議院に送って、参議院でも可決されれば成立、という流れになりますけれども、日本のね、消費税が、世界基準で安すぎるというのは、これは本当です。で、ヨーロッパはだいたい 20% ぐらい。で、食料品なんかは 15% なんですけども、アメリカは州によって違うと。で、日本の消費税というのは 5% で、確かに安すぎるということで、消費税を引き上げて、それから、法人税、企業なんかにかかる税金を、下げて、ちょっとそのバランスを取ろうという、そういう話が前からあったわけですね。それから消費税っていうのは取りやすい、取りっぱぐれがないと、ごまかしが効かないということで、取る方としては財務省としてはやりやすいということもあります。ということで、私の立場はですね、消費税引き上げは正しい、がそれをいつやるかという問題ですね。で、最初ね、89年に冷戦の終わった時ですね、自民党の竹下内閣が、初めて 3% 消費税を導入しました。そしてですね、97年に、これも自民党ですね、橋本龍太郎内閣が現行の 5% に上げました。それでさ、実際にね、その消費税上げて、税収がアップするのかということがあります。で、つまりはですね、消費税が上がっちゃうと物価がありますよね。
で、物価が上がるとですね、お買い物をしなくなっちゃうと、みんなが。そうすると結局ですね、国の経済が、活性化しなくなっちゃう。つまりは景気が悪化する。つまりはデフレになっちゃうと。デフレになっちゃうってことは企業の収入が減っちゃうと。ということは、結局税金が減っちゃうということになるんですね。自分で自分の首絞めるってことなんですよ。なんで、どのタイミングでやるか。つまり要するにさ、景気のいい時にやるんですね。でもインフレでもうどんどん物価上がってるっていう時に消費税やって、でちょっと物価をこうインフレを抑えるっていう、そういう効果はあるわけですよ。それでさ、これね、今年のね、入試問題でね、これはすんごい面白い問題で、慶応の経済の問題でね、グラフが出たんですよ。ね、はい、これですね。2012年の慶応経済の、問題です。OECD 加盟国、まあ、先進国のですね、GDP、国内総生産、まあ、要するに、イコール景気ですよね。GDP の成長率、これをグラフにしちゃって、で、この3つの折れ線グラフがですね、どの国かっていうのを選べという問題で、で、何年ってこれ書いてないんですね。で、このグラフだけ見て、これが一体何年で、で、その3つの国を選べという、こういう鬼のような問題ですけども、例えばね、ここみんな下がってますよね、ドーンと GDP が。で、これゼロですから、この線が。ってことはもうマイナスになっちゃったと。っていうことは、もう先進国はみんなマイナス成長になっちゃったっていうのは何ですか？これが73年の石油危機第1次。で、というふうに考えていくと、第2次石油危機っていうのが、イラン革命の時ですから、79年と。ということで、これが第2次石油危機ということですね。それで、ちょっと話を簡単にすると、この赤い線わかるかな？赤い線が、ここ見てください。ほんとね、第1次石油危機でガーンと起こったんだけども、また復活してですね、で、なんとかこの間ですね、まあ、80年代、ずっといい感じで伸びていって、6%ってこれすごいですね、成長率が。で、それがドーンとまた落ちると。この国はどこでしょうということで、これが実はですね、バブル経済って言ったんですね。つまりは日本、ジャパンですね。で、ちょっと冷戦が終わった頃にバブルが崩壊してドーンと落ちますね。で、またゼロに行きかかってですね、で、少しずつ、リカバリーしていったんですが、95年過ぎた時にまたガーンと落ちちゃうと。で、この90 7、8年のこの下落っていうのは一体何ですかっていうとですね、これ一つはですね、アジア通貨危機。で、東南アジア、タイ、インドネシア、あと韓国が軒並みですね、通貨、かわ、えっと、株が暴落した事件がありました。で、その影響っていうんで、こう下がってるというふうに、まあ、世界史的にはそれでいいんですけども、実はこのね、下落っていうのはですね、もう一つ、日本の国内要因なんですよ。で、それが実はね、消費税アップなんですね。もうちょっと見やすい図を。
これは、日本だけの GDP の成長率です。で、さっきのグラフとちょっとダブってみて、これが石油危機第1位。で、この辺で、またすぐリカバリーしてですね。で、バブル経済があって、でもさ、これすごいですね。この石油危機の前のこれね。だいたい平均して9%のこれがいわゆるその高度経済成長ってやつ、日本の。60年代の。これすごいよね。今の中国、今っていうか、ちょっと前の中国だよね、これね。で、話戻すと。で、それが石油危機でドーンと落ちて、で、リカバリーして、で、バブル経済になって、で、ドーンとまた落ちますよと。でね、さっきの最初の消費税3%ってこれなんですね。だからちょうど、まあ、バブルの末期に竹下がやったわけ。だから、この時みんな元気あったから、ほとんど影響ないですよね。で、この後落っこっちゃったのがこれバブル崩壊のせいなんで、それでバブル崩壊して、で、デフレにこうなりますよね、ずっと。そしてですね、ちょっとリカバリーしたと。94、5年のあたりに見えるかな。同じ。で、リカバリーしたところでですね、さっきの、橋本龍太郎がですね、内閣が、よいしょ、ここで、やっちゃったんですよ。5%にアップしました。消費税。そしたら GDP が、ドーンと、落ちまして、再びマイナス成長と。で、この後は、もう、大体もう、ゼロのあたりを行ったり来たりしてるっていうのがずっと続いていて、これが今に続いている、平成不況となったと、こういう話であります。つまりは消費税を、上げれば景気は悪化すると。で、景気が悪化するとですね、企業は儲かりません。ね、みんな買い物しないからね。それで、失業率が増えます。景気が悪い時に財政再建をする。政府が無駄遣いをやめて、緊縮財政にする、増税をするなんてことをやるとですね、何が起こるかという話。簡単に言うと、景気がさらに悪化して、失業が増えます。で、これがですね、これはかなり前の中央大学の問題で、世界恐慌の時のですね、アメリカとドイツの失業率のグラフです。で、赤い線がアメリカです。で、29年に、ここですね。世界恐慌始まりましたね。それで、どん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 、失業率が増えていってですね。で、まあ、アメリカの場合だったら、まあ、25%までいっちゃったと。で、この時に、アメリカで政権交代があって、フランクリン・ローズベルトが出てきて、で、ニューディールをやりました。それで、ほら、テネシー川開発公社とかさ、ね、大規模公共事業をばらまくわけですね、お金を。それで、失業率がガーッと減っていったと。で、まあ、15%ぐらいまで減ったんですね。で、それがですね、37年にまた増えるんですよ。これ何があったかすと、この時のローズベルト政権のですね、財務大臣、モーゲンソーってやつが、大統領、もうそろそろ景気も良くなってきたんで、そろそろ赤字削減をしましょうなんつって、緊縮財政にしましょうなんつってですね。で、工業事業を減らして、無駄を減らす、
で、増税へとこうなっていったら、もう即失業率が増えちゃったということですね。はい。で、この辺でもう止まっちゃってですね。で、この後アメリカの景気が良くなったのは実は真珠湾攻撃です。で、あれで軍需産業が盛んになってですね。あとは失業者がみんな兵隊にいっちゃったから、これで終わっちゃったということなんですね。ということは、さっきの橋本増税、3パーから5パーへ、あん時に日本の失業率も増えてるんじゃないのかと思ったんですよ。それで調べてみたら、これはまあ主要国の失業率ですね。それで、まあ日本はですね、低い方なんですよね、各国の中では。それでも、この赤字で書きました、これですね。97年、この消費増税からドーンと増えてますよ、失業が。4.1%から2年後には4.7%で5%まで増えてます。ということは、2015年に同じことが起こるだろうということは当然想定されますよね。お父さん、これいいんですか？で、今でも悪い景気さらに悪くして、それで税収がアップするんですか？失業を増やしていいんですか、野田さん。で、野田さんね、もしかしたらこういうこと知らないんじゃないかって思って、これ調べてみたらですね、実はあの人ね、ちゃんと知ってるんですね、こういうことを。で、これはね、平成16年、2004年ですね、の10月の26日の、衆議院財政金融委員会。この時のですね、谷垣が財務大臣で、この時は。それで、野田がですね、野党民主党からですね、代表ってことで、質問をしてるわけですね。で、この時は小泉政権ですね。で、減税をちょっと取りやめようという、そういうお話をずっとしてるわけですよ。谷垣が、財務大臣が。それで、それに対して野田がですね、いろいろこう、ツッコミを入れてるんですけれども、この中でね、こう言ってんですね。ちょうど97年、今話題になっている総理大臣の頃に、これは97年ってことはさっきのあれです、橋本龍太郎ですね。橋本龍太郎政権の頃に、消費税増税、特別減税の廃止、医療費の引き上げなどで9兆円ほどの国民負担が生まれましたと。景気回、いいですか、今言って、これ野田の発言ですよ。景気回復の局面にあった時に、言ってみれば風邪から治りかけてきた時に冷たい水を浴びせて
廃園になってしまって、その後の日本経済はえらい目にあったという教訓があります。ねえ、野田君分かってんじゃない。で、この同じ野田がですね、今何が何でも消費増税すると、命を懸けると言ってるんですね。この8年間にあなたに何があったんですか？まあ、この野田のブーメラン発言というのはいろいろございまして、なんかあれですね、船橋駅前の街頭演説の、映像が YouTube に流れてましたね。マニフェストについて。マニフェストというのは、約束したことはやるんです、約束してないことはやらないんです、なんつって で、じゃああなたたち民主党は消費増税をマニフェストに書いたんですか？約束してないことやるなよということですね。天性の嘘つき。これも2006年の記事でね、日経の BP ネットっていうとこですね。消費税10%に上げれば GDP は1.9%下がると。三菱総研の推計、三菱総合研究所は、消費税引き上げが日本経済に及ぼす影響について、推計したと。税率が10%になった場合に、GDP は1.9%減少、民間消費は2.7%減少。なんでやるの？わかります？皆さん。消費増税をやろうやろうと言っているのは財務省ですね。財務官僚ですね。それから財界ですね。毎度おなじみ経団連ですね。米倉さんね。まあ、経団連はね、わかるんですよ。あれは要するに、法人税を下げてほしいんですね。で、法人税を、企業への税金は下げてくれと。それを代わりに一般国民全体に負担させろっていうのが、まあ、あいつらですから。まあ、それ一応、言い悪いは別にして理解できる。政治家はですね、まあ自民党にしろ民主党にしろ、なんだろうね、財務省べったりですよね。まあ、これわかんないね。結局、財務省にこうしましょうって言われると反論できないんだろうね。何らかの理由でね。バカなのか、どっか弱みをつかまれてるのか。あと、マスコミはまあ基本的にバカですよね。で、マスコミは要するに記者がね、自分で記事書けないから、要するに財務省からもらったペーパーをまあ新聞載せるんですよ。なんか記者クラブとかってね。だから、ほら、財務省批判するとさ、その記者クラブからにさ、からなんか締め出されちゃったりするからね。それはまあ、マスコミはバカでいいんですけどもね。政治家はよくわかんないね。それから、そもそもその一番の謎はですね、財務省ですね。財務省がですね、あなたたちはその財政再建したいんでしょと。財政再建したいんであれば、景気を良くすればいいんじゃないですか。
だから昔GDP がさ、昔みたいにさ、もう4%、5%になればいいじゃないですか。だったら別にね、消費税上げなくたって税収は増えるでしょ。ということなんで、なんで今消費税を上げて景気を、もっと悪くして、結局財源が減るようなことを、つまり自分の首を絞めるようなことを財務省は向きになってやるのかということが、私はずっと分からなくて、東大を出たエリート官僚なんでしょ、財務省ってのは。ねえ、分からないのは私が頭悪いからですね、感じかね。それでね、最近ですね、この方ですね、この方ね、元財務官僚なんですよ。高橋陽一さんって人で、この人のお話を YouTube なんかでかなり上がってますんで、ずっと聞いててですね、初めて分かった。そういうことか。だから財務省は消費税上げたいのかっていう。つまりこの元財務官僚の、高橋先生がおっしゃるにはですね、税収はどうでもいいんだと。じゃなくて、増税したいんだと。財務官僚ってのは。なぜかっていうと、その増税することによって、彼らの財務官僚の利権が増えるんだと。どんな利権ですかって言ったら、それは、税金っていうのは必ず、お目こぼしがあると。で、こういう条件満たしたら払わなくていいよみたいな。で、そのお目こぼしをするのが財務官僚の仕事であって、さじ加減ってやつですか。ってことは、それをこのさじ加減をちょっとこう変えることによって、企業を締め上げることができると。そうすると企業はですね、財務官僚に尻尾振ると。そうすると彼らは天下り先ができると。こういうことだと、この元財務官僚の高橋陽一先生ははっきりとおっしゃってますんで、正しいかどうか分かりませんが、僕は初めて理解できた。そういうことかって。これも言い悪い別にして理屈は通る。何が正しいか、いろんな説があって、何が正しいかっていう時に、理屈が通るっていうのが一番大きいですね。これはもうデカルト以来ですね、理屈の通ることは正しいという考え方があります。ということは、結局日本を悪くしてるのは、この今増税しようと言ってる財務官僚であるということが分かってきました。もちろん財務官僚全部じゃないですよ。その中には、真面目なまともな人もたくさんいるでしょうけども、少なくとも主流派は違うということですね。で、そういうことを、本来は政治家が正す。財務官僚を国会に呼び出して、どういうことなんだって追及する。そしてマスコミがきちっと追及するっていうことをすべきなのに、この国はもう全て、もう朝日新聞から産経新聞まで、同じ方向に行っちゃうと。これは TPP も全く同じ図式であります。なお、この高橋先生はですね、小泉安倍政権の時の経済財政諮問会議っていう、諮問機関の、アドバイザーだった方で、立場的にはですね、新自由主義ですから、TPP には賛成です。で、この点は私とはちょっと考えが違うんですけれども、これをお勧めします。日本経済の真相っていう本は。
ちょっと目次だけ読むとね、異常なまでの円高、打つ手なし。これは嘘。簡単、解決は簡単。円をすれば円安になる。日本のデフレ、原因は人口減少。嘘。人口は無関係。デフレはお金不足で起こる。景気が悪い以上は、株価低迷はやむを得ない。嘘。円高にすれば、日経平均1万3000円を置か。とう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 。いわゆるその新聞テレビで言ってる経済記事っていうのがですね、まあことごとく嘘ということがですね、書かれている、非常に面白い本ですんで、安いし1000円だし、僕みたいに素人でもよくわかる。ということで、これちょっとお勧めします。ということで、まあ今日はこんな話でした。すべてを疑いましょうということですね。ありがとうございました。